どうも皆さんこんにちは、イダイです。今回、1週間タイピングしなかったこの手で、タイピングをやったら速くなるのかやってみようと思います。果たして結果は33位でした。最高記録は更新できませんでした。でも若干やりやすくなっている気がします。皆さんもやってみてください。バイバイ。